はい、皆さんこんにちは。にゃせよー、マジです。はい、ということで本日は絶対にリメイクしてはいけない韓国ドラマ5選ということですね。今回は炎上覚悟と言いますか、切り込んでいきたいと思います。はい、ということでね、私は年間何本も韓国ドラマを見て、韓国ドラマを日本一語っているという自負があるぐらい、本当に皆さんと一緒に韓国ドラマを楽しんでいる一人なんですが、もちろん韓国ドラマの良さ、日本のドラマの良さがあります。そんな中ですね、私は韓国がいい、日本が悪いみたいなことを言いたいわけではありません。はい、これ最初に言っとく、ないんだけど、韓国ドラマのままでいてほしいな、これリメイクしちゃうとちょっと残念かっていう韓国ドラマが存在します。いっぱいあるんだけど、その中でも特にっていうものを5つ紹介したいと思います。きっとね、皆さんもこれそうかなとか、これはそう思うとか、いろんな意見があると思います。分かってます。なので、そういったご意見はぜひコメント欄で教えていただけると嬉しいです。広い心でですね、皆さんの意見をね拝見したいなと思いますので、ぜひ教えてください。それではどんな内容が入っているのか、ぜひ予想しながら最後までご覧ください。どうぞ。はい、ではまず一つ目は、私の夫と結婚してです。こちらはね、今年一世を風靡しました、私の夫と結婚して。私のチャンネルでもかなり盛り上がりました。ナイヌさんとパクミニョンさんが出演されているドラマですよね。これは人生やり直す系、一回命を落としてしまうんだけど、でも命をもう一回与えられ、もう一回とある目的のために自分の人生を生きていこうとする女性のお話ですよね。そこでね、 BTS がキーポイントとして出てきたりとか、いろんな仕掛けがあってめっちゃ盛り上がってたと思うんですけど、これはちょっとねリメイクしちゃダメだなと思ってます。なぜなら、日本にリメイクすると BTS のそのきっかけとかが何に変わるんだろう。例えばそれこそなんか嵐のラブソースイートとかのところで、嵐って活動休止しましたよねみたいな話をしちゃうとかになるのかなみたいななんかそれもそうだし、ナイヌさんだから良かったっていうのもあるんですよ。あの圧倒的な包み込んでくれるような部長役って誰かいるみたいな、そこちょっと難しくないっていうのが私の見解ですね。だし、そこの記憶で留めておきたいっていうところもあるので、ちょっとね悩ましいですけど、これは申し訳ないが、そのままの記憶でいたいという願望も込めてですね、私はリメイクしちゃいけないんじゃないかなと思ってます。はい、そして2つ目は涙の女王です。これもです。はい、涙の女王っていうのはキムスヒョンさんとキムジュオンさんが出演されているドラマで、こちらも今年一世を風靡したドラマですね。今でもロスが抜け出せなくって、大変大変っていう形なんですよ。私もそうだし、なんですけど、いや、涙の女王はリメイクができないと思う。多分壮大すぎるんですよ、スケール感が。外国で収録したりとかももちろんしなきゃいけないし、ヒョヌとヘインの繊細な心の動きを映画みたいな形で撮ってたと思うんですよ。で、顔がドンって出てくる場面がすごく多かったし、あれだってめっちゃ時間かけて撮ってるじゃないですか。あれ日本で、しかも日本って韓国ドラマより全然クールが短いから、10話とかで収めるってなると本当の良さが伝わらない気がして、できればそのまま心に留めておきたいって思ってしまうんですよね。ただまあやるってなったら見るけどね、見るんだけど、いやー、ちょっとこれはリメイクしてほしくないなーと思ってます。基本的にリメイクってラブコメとかちょっと軽くてみんなが楽しめるものは向いてると思うんですよ。いたずらなキスとかもそうだし、クンとかもね、なんかリメイクするしないみたいな話昔からありますけど、そこはまあいいんだけどっていう感じなんですよね。ちょっとここね、モヤモヤするよね。今日炎上覚悟だからもうちょっとシャキシャキしますね。3つ目はペントハウスです。はい、これもね超シリーズもんだから、第1シリーズから第3シリーズまでありますけど、これもね無理よ、できない。ペントハウスって俳優さんもさ、化け物の集まりというか、本当にすごい方々の集まりじゃないですか。誰が出てるかっていうと、イージアさん、キムソヨンさん、あとは、まあ、キムヨンデ君も出てましたよね。で、あとはオムギジュンさんとかも出演されていて、もうねすごいドラマですよ。あれは誰がチュダンテの役をできるのっていう、誰だろう、酒井さんとかかな誰だろう、あの狂った役をできるのは、
どうだろう、なんかちょっとね、イケオジで紳士っぽい感じも必要だからちょっと悩ましいところもあるけど、それはそれでなったら楽しいかなとは思うよ。思う気持ちはあるけど、これもやるんだったらとことんやってほしいし、それか映画版とかみたいな感じで割り切ってやる方がいいかもしれないなって私は個人的に思っています。はい、ペントハウスってさ、いろんな仕掛けがあるじゃん。だからもうめちゃくちゃ伏線伏線伏線って感じだし、え、そこがそうなってそうなんの感じじゃん。シーズン1よりシーズン2、シーズン2よりシーズン3みたいな感じでヤバい度がこうどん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 グレードアップしていくから、そこについていけるかっていう感じだから、ライアーゲームとかみたいに長く続くようになればそれはそれでいいかもしれないが、韓国の社会情勢を表してるペントハウスっていうところに住んでて、資本主義の象徴みたいな感じだよね。その人々のお仕事もさ、地位が高いものだったりするから、そこの社会情勢も反映した上でやるんだったらいいかもしれないと思いました。はい、そして4つ目はウヨン弁護士は天才派だ。久々に聞いたでしょ。私も大好きな作品なんですけど、もうこれはそのまんまよ。ウヨンはウヨンなの。だからもう例えばさ、坂井美智子弁護士は天才派だみたいな、ごめんなさいね、坂井美智子さんがいらっしゃったら本当に申し訳ないんですけど、もう私がね勝手に考えたお名前ですけど、ってなったらさ、またちょっと違う気がするんだよね。これ何のドラマあげようと思った時に、ちょっとグッドドクターが頭に浮かんだんですよ。グッドドクターっていう韓国ドラマが日本でもね放送されてて、それはすごくうまくいった例だと思ってて、日本でもね、すごく楽しく見たんですけど、グッドドクターとはやっぱちょっと違って、ウヨンはまたちょっとさ工夫が必要だよねっていう、韓国独特みたいなところ結構散りばまってるし、ペンスのシーンとかはクレヨンしんちゃんになるのかとかさ、いろいろ考えたら日本にローカライズするのが一番難しいと思う。今日出してる中でほぼ無理なんじゃないって思ったりもしてるんだけど、ここからの社会情勢的にもどうなるっていうところあるけど、そういうところ韓国の方が進んでる気もしてるんですよね私。なんで韓国のままでいましょう、お願いします。やったら見るけどね、これもねじゃあ最後、いやちょっと最後言いにくいな、最後言いにくいんですけど言います。はいでは最後5つ目はスカイキャッスルです。いずれということでね、はい、スカイキャッスルです。スカイキャッスルというのはですね、まあ、スカイキャッスルという高級住宅街に住んでいる皆さんの、まあ、お受験戦争を描いている作品になるんですけれども、こちら日本のリメイクがね決定しましたよね。はい、これはめでたいこと、すごいめでたいこと。これ私収録する前にさ、これネタを出してたわけ。これ発表されて、あーやっちまったなまだ収録する前だったからやめるってこともできたんですけど、これからのねドラマが始まるから、その期待も込めて私の見解を言おうかなと思います。スカイキャッスルのスカイって韓国でいうところの難関校を示してるわけなんですよ。だからスカイキャッスルなわけ。ただのなんちゃら団地みたいな名目じゃないんですよ。だから日本でスカイキャッスルっていう名前でやるっていうのがどうなんだっていう感じなんですよ。韓国でスカイとは一体何かっていうと、ソウル大学、コリョ大学、そしてヨンセ大学の頭文字でスカイってやってるんですね。だから何々団地みたいな感じのスカイじゃないわけ。日本で分かりやすく言うとラトゥールとかさ、そういう高級分譲マンションの名前とかじゃないわけですよ。スカイに入りたい人たちのお受験戦争ってことなんですよね。日本で言うとどこになるんだろう、東大京大、でもそれもちょっと違うか、私立ってなったら早慶キャッスルみたいなになるけど、でも実在しない大学でやるのかもなって思ってます。日本版に関しては文化をね反映することって難しいから、スカイキャッスルって名前でやるのが無難なんでしょうが、そこでどうやって描かれるのかなっていうのは気になるところですね。スカイキャッスル、私がリメイクしてほしくないなと思ったのが、韓国の社会情勢を色濃く示して本当に韓国でも社会現象になったドラマなんですね。だから韓国の社会情勢をそのまま持ってくるじゃなくて、ちゃんと日本の情勢も活かしながら物語が進んでいけるのかなって思ったんですよ。スカイキャッスルもそんな短いドラマではないですよ正直。だからそんな淡々と終われるドラマだっけなと思ったら難しいと思う。すっごい難しいチャレンジしてると思うんですよ。ただ日本のキャストの皆さん本当にすごい俳優さんばっかりだし、本当に楽しみにはしてる。私は見ます。これも復興動画撮ろうかなと思うんですけど、このスカイキャッスルもね、ちょっと私はそのままの記憶の方が幸せだったかもしれないなと思っているというお話でございます。はい、いやどうしよう、今日切れ込んじゃった。もうどうしよう、ドラマを批判したいとか
そういう意図はもう全くないんです。ないんですけど、一人の韓国ドラマ好きとしてこういう見解もあるよっていうことをねお伝えさせていただきました。皆さんいかがでしたでしょうか。はい、結構リアル本音でお話しさせていただいたかなと思いますので、ぜひ皆さんの感想もコメント欄で教えてください。そして私のメンバーシップではそういった秘密の話だったり、ここでは言えない話をたっぷり語っております。限定ラジオだったり記事の更新だったりもいろいろあるので、皆さんぜひご入会お待ちしてます。それではまた次回の動画でお会いしましょう。アンニョン。